ミヤ君、ちょっと想像してみたまえ。はい、何ですか急に。今ここで君が心臓発作で倒れ完全に死ぬ。その1秒後、原子配置まで全く同じ身体を組み立て、君の記憶データを全てコピーして流し込む。物騒なスタートですね。そのコピーは君自身か、それともミヤの思い出を全部持った別の人間か。記憶が全部あって周りもミヤだって認識するなら私ってことでよくないですか？では質問を変えよう。さっき死んだオリジナル君の意識はどこへ行った？電源が落ちるように消滅したのか、それともコピーが立ち上がった瞬間どこかからワープしてきたのか。蘇生魔法とは復活ではない。死者を廃棄し新品のコピー人間を印刷する工業プロセスなのだよ。ファンタジーリアリストへようこそ。進行のミヤです。今回はファンタジー世界のタブー中のタブー、蘇生魔法。教会はこう説明しますよね。神の奇跡、魂の帰還、信仰の報酬。宗教的ポエムだ。実態は1、肉体の再構築ハードウェア。2、意識記憶データの再ロードソフトウェア。3、それに課金させる教会のビジネスモデル。今日はこの3つを IT 用語と脳科学で解剖していきます。信仰心が強い方はここでブラウザバック推奨です。まずはハードウェア。死体が残っていなくても行為の蘇生魔法はゼロから肉体を復活させますよね。あれ、原理的には何をしているんですか？一言で言えば生体 3D プリンタだ。魔法陣がやっていることは肉体の設計図、DNA、骨格、臓器配置を展開し聖水を材料にして層ごとに積み上げる作業だ。ちょっと待ってください。聖水って清めの水ですよね。水で人間は作れないですよね。水だけならな。聖水の正体はアミノ酸、ミネラル、カルシウム、鉄、幹細胞由来の成長因子を飽和ギリギリまで溶かした高濃度タンパク質スープだ。それほぼ人間の元じゃないですか。そうだ。で、そのスープを魔力レーザーで局所的に固めて形を作る。これが蘇生人の光と大霊の正体だ。ロマンが一瞬で食品加工工場になりましたね。立ち込める白い霧は神気でも聖なる息吹でもない。急激な化学反応を冷却するために撒いた水が一気に湯気になっているだけだ。じゃあたまに蘇生に失敗して信仰が足りなかったとか言われて灰になるケースは？冷やしきれずにオーバーヒートしてタンパク質スープが炭化しただけだ。食品工場で言えば盛大に焦がした失敗品だな。肉体は印刷なのは分かりました。でもそこに戻ってくる魂はオリジナルですよね。さすがに。ここからが本番だ。この世界で魂と呼ばれているものの正体は神秘でも霊でもない。脳のエネルギー信号を展開サーバーにリアルタイム同期しているバックアップデータだ。魂イコールクラウド同期。蘇生魔法とは新しく印刷された肉体ハードにクラウドから OS 人格アプリスキルユーザーデータ記憶をフルリストアする行為だ。じゃあそれで完全に本人に戻るんじゃないですか？完全にはない。ここには致命的な技術的制約がある。制約？アップロードのラグだ。クラウド同期には時間がかかる。人が突然死した場合、死の直前の数分から数十分の記憶はサーバーに反映される前に電源が落ちる。だから蘇生された人はよく気づいたら教会のベッドだった、いつの間にか死んでたらしいって言うんですね。
そうだ。死ぬ瞬間の記憶は基本的に戻ってこない。それだけではない。まだあるんですか？人間はストレスや外傷体験を経るたびに脳の配線を書き換える。しかしサーバーに保存されるのは一定間隔ごとのスナップショットだ。ということは？何度も死んで何度も蘇ると差分が取りこぼされていく。画像データを上書き保存し続けるとだんだん画質が荒れるだろう。同時のことが魂にも起きる。細かいニュアンスの記憶、複雑な感情の動き、微妙な価値観の揺らぎから順番に落ちていき、荒い性格だけが残る。だから高レベル冒険者ほど感情が薄い、怖いものがないって言われるんですね。悟りじゃなくてノイズまみれの省略版？そう。クールなのではなく、情報が削れて人鈍感になっているだけだ。ここで視聴者の皆さんに質問です。記憶が劣化して感情が削れても、それでも生き返りたいですか？よければコメントで教えてください。技術の話は分かりました。じゃあお金の話に行きましょう。蘇生ってとにかく高い。金貨100枚とか家1軒分とかが相場。どうしてそんな金額になるんですか？サーバー代と通信料だ。通信料。人格データは軽く数ペタバイト規模。それを数秒でダウンロードするには巨大な魔力コンバーター、境界の祭壇と専用回線、祝福された地脈が必要だ。インフラコストは一握りの聖職者の生活費ではなく、巨大データセンターの運営費だ。じゃあ寄付金という名前のお金は？月額課金だ。払えば払うほど同期頻度が上がり、回線が太くなり、データ破損のリスクが下がる。地獄の沙汰も通信プラン次第。その通り。貧民が安いプランで蘇生して人格の一部が欠けて戻ってくるのは信仰不足ではない。無料会員で無理やり 4K 動画を見ようとしているだけだ。教会が毎日の祈りを欠かしてはいけませんっていうのも、こまめに自動保存ボタンを押せという意味だ。祈りは手動バックアップ。祈らない信者はずっと保存ボタンを押さずに作業している危険ユーザーだ。なんかもう信仰心が全部 UI になって見えてきました。ここまでを3つにまとめます。肉体は精水イコールタンパク質スープを固めた 3D プリント製品。魂イコール脳の電気信号のクラウド同期データ。蘇生は復活ではなくリストア。蘇生を繰り返すと細部が削られた劣化コピー人間になっていく。これでもまだ蘇生後も 100% 同じ自分ですって言い切れますか？古代の哲学ではこれをテセウスの船と呼んだ。部品を1本ずつ取り替えていき、最後には全部新品になった船は元の船と言えるのかという問いだ。蘇生模倣を繰り返した君は、細胞は全部入れ替わり、神経経路も書き換わり、記憶も駆け落ちている。それでも君は君かね。少なくともオリジナルの君は二度と戻らない。じゃあ教授、お金のない人は人格フルバックアップを諦めるしかないんですか？正規ルートではな。だが世の中にはいつも裏ルートがある。出た教授の危ないやつ。教会のクラウドを経由せず、自分の魂のスナップショットをローカルに保存する方法がある。世間ではそれをネクロマンシー、資料術と呼ぶ。一番アウトなワードきましたね。教会的にはアウトだが、技術的には極めて合理的だ。自分の魂データを魔導書や魔石に保存し、好きなタイミングで自分のバックアップを読み込む。クラウドを通さない分、劣化も課金も最小限で済む。それ教会にバレたら物理的にバンされません？だから YouTube では当たり障りのないところまでだ。具体的な手順とリスクは私のノートにまとめてある。セルフ診断、何回蘇生されたら別人とみなすべきか簡易チェックリスト、違法テク、
自分の魂を魔導書 USB メモリにバックアップする基礎手順、教証術、教会にバレずに正基礎性とローカルバックアップを併用する方法。アカウントどころか人生ごと吹き飛ぶレベルの禁断情報ですね。でも自分の魂を自分で管理したい人には刺さると思います。今日の話が怖かった、でも目が離せなかった、もう祈りが手動バックアップにしか見えない、そんな皆さんは高評価ボタンとチャンネル登録はお願いします。ノートのリンクは概要欄から飛べます。次回は少し毛色を変えて、エルフの里が滅びるのはなぜか、寿命1000年が招く年金破綻と超高齢ファンタジー社会の闇について語ろう。不老長寿イコール勝ち組の幻想を数字で粉砕する回ですね。見逃したくない方はベルマーク通知もオンにしておいてください。それではまた次回ファンタジーリアリストでお会いしましょう。